拍手でお迎えください。オートバックスレーシングチームアグリから伊沢拓也選手、エプソン中島レーシングから松浦康介選手、チーム国光から山本直樹選手です。どうぞ。さあ、東方から登場してまいりました。ドライバー3名の方をお招きしまして、トークショーをこれから行っていきたいと思います。よろしくお願いします。ということで、その3名のドライバーにご登場いただきましたけれども、せっかくなので皆さんから一言ずつご挨拶いただいてもよろしいでしょうか。じゃあ伊沢選手から。はい、皆さんこんにちは。こんにちは。 MSJ にお越しいただきありがとうございます。明日が天候が悪いみたいで、今日しかないので今日一日楽しんでいってください。伊沢選手ありがとう。じゃあ松浦選手お願いします。皆さんおはようございます。今年もエプソン中島レーシングの GT、スーパー GT の500クラスに参戦します。さっき伊沢が大体ほとんど行ったんで、僕たちがお願いします。全部言っちゃってすいません。あと大変なんで。山本選手残ってますか？大丈夫ですか？残ってないんでよろしくお願いします。さあ、ではよろしくお願いいたします。早速始めていきたいと思いますので、どうぞおかけください。さあ、まずはやっぱ、ね、モータースポーツファンの方もたくさんいらっしゃってると思いますので、気になる先週開催されました岡山国際サーキットのスーパー GT 開幕戦についてお伺いしていきたいと思いますが、まず山本選手、開幕見事2位表彰台ということでおめでとうございます。はい、ありがとうございます。今回ジェイソン・バトン選手と初のコンビネーションでいきなり2位表彰台というなかなか好調な滑り出しだったんじゃないかなと思いますけれども。そうですね、まあ、デビュー、まあ、彼にとってフル参戦デビュー戦でしたし、初めての2人でのレースだったんですけど、まあ、戦略もうまくはまりましたし、まあ、滑り出しとしてはいい滑り出しだったなと思います。どうですか、お二人のコンビネーションはうまくいってますか？いってますよ。ごめんなさい、聞こえなかった。あれ、なんか聞いちゃいけないこと聞きました。うまくいってますよ。うまくいってます。そうですよね、はい、いや、もうその結果とも言えるのではないでしょうかね。2位表彰台、今回タイヤ無交換作戦ということで、それがうまく功を奏したのかなっていう印象を受けたんですけれども、このタイヤ無交換作戦というのはどういったタイミングで決められたんですかね？どういったタイミングで、はい、タイヤ貸してあげようかなったの。いっぱい余ってる。借りていいんですか？借りたらそっち出して。在庫はいっぱいあるから。もしそれで僕前行っちゃったらどうしますか？ちょっと、まあ、いろいろ問題が出ますよね。それはそれで。まあ、実際には、まあ、前日にもう無効果もありえるかなっていう話は出てたんですけど、実際に決めたのは、JB が乗ってる、もう本当最後の3、4周で決めました。これ雑誌とか拝見してたら、山本選手の方から提案があったみたいなふうに見えたんですけれども、でもある雑誌、ある媒体を見ると、はい、JB はもう朝には決めてたって言ってた。あ、そうなんですね。うん、そのようですみたいな。いろいろニュースがあってなんかどれが正確な情報なのかみたいな感じ。 JB 朝決めてたんだと思ってそこで山本選手も知るはずはないんだけどなって思いつつ、まあ、JB はもうレースをもう見据えて、はい、タイヤマネジメントに徹してたんだなと思うと、さすがワールドチャンピオンだなと思った一日でした。言い方にトゲしかないよ。なんでですか？そんなことない。本当裏での会話聞裏って何かあるの？大丈夫ですか？お二人のコンビネーションうまく、これ始まる前の5分10分前から、はい、僕たちの3人の会話流してたら、多分もっとこの5倍ぐらい人集まってる。もうここでしか聞けないような裏話がね。5倍集まるけど、5倍多分僕 の大炎上は。いや、大炎上とかクビになるよ。それはまずい。まだ開幕戦終わったばかりですから。あ、でも非常にいいコンビネーション、非常にいいコンビネーションです。信じます、信じてます。はい、さあ、そして伊沢選手なんですけれども、伊沢選手は、はい、予選 Q1 8位からバトンを受け継ぎまして、はい、Q2 で見事にフロントロースタートになりましたよね。はいはい、GT のトークショーでね、野尻選手、コンビを組んでる野尻選手が、もうこれは全て伊沢選手のおかげだと
言っておりましたけれども、うん、そうやって言うように教育してる。素晴らしいですね。山本の教育がうまくいかなかったんで、そうだったんですか。こんなに生意気に育って、ちょっとでも野尻あれですよ、俺が言ってたら多分ポール取れたんですけどねあれなんかまた情報が錯綜してますけど野尻の教育はその前に僕は2年くらいしてるから。あ、松浦選手の教育があっての今だからあんな感じなんですか。どうしようもないですよ本当に。最近レース前やっと唇がね、はい、ちゃんとあの血の気があるようになってそれまで結構血の気引いた感じだった。昔もってなっちゃった。もしかしたらそれ残ってる残ってるちょっと教育されてないみたいですね。2番手スタートでね、多分ねアウトラップタイヤがね寒かったからね、はい、それちょっとビビってたんだと思うそうなんですね。大丈夫そうですか野尻選手は。伊沢選手あ早いですよ。おすごくいいコンビを組まれてる。なんかトゲを感じるな気がします。またですか一周回ってきたらないだったんですよ。日曜日天候悪くて、そうなんですね、みんな天候中で中止だそれ明日の話です。明日の話です。しょうがないですそれ。明日は中止ですよ。明日は中止ですけど、でもレースは中止じゃなくて、はい、最近ね、記憶力じゃあちょっとあの思い出してもらいましょう。伊沢選手定かではない。定かではない。定かじゃないこと言うとね、いろいろ延期しちゃうからそうですね、はい、やめてきます。ちょっとあの記憶を呼び戻していただいて。昨日って何だったっけ。大丈夫ですか。よろしいですか伊沢選手、あの岡山に一回記憶を戻していただいて、予選どうでした。伊沢選手走ってみて。予選ですか。はい、そうですね、まあ、天候があんまり良くなくて、フリー走行僕まずドライタイヤで走れてなかったので、うん、そういう意味では予選が雨になってくれて良かったなって思うのと、はい、まあ、結果2番手まで行くとはちょっとあまり思ってもなかったので。そうなんですか、はい、びっくりして嬉しかったです。いやもう素晴らしい走りだったと思います、はい、トータルしてみるとやっぱりあの8号車のポテンシャルの高さが見えたレースだったんじゃないのかなと思うんですけれども、うん、雨だったからそうの感じだったかなって気はしてます。あ、そうなんですね、はい、ドライでもぜひ。ドライだと、まあね、レース見ても分かるように17と100が、まあ、テストからちょっと僕らより調子ちょっとじゃないな、だいぶ調子良さそうに見えているので、うんうん、まあ、そういう意味ではそういったね悪いコンディションをうまく活かして予選はいいポジションを取れたかなと思ってます。うん、決勝レースはいかがでした？はい、決勝のレースはあの走ってみて。ましたあの結果すみませんマイクちょっとこのままちっちゃいんです。結果はあれなんですけど、はい、走ってみて、はい、あの次戦に向けてのなんかちょっと。はい、そうですね、あの100号車がね、あの無交換してあのペースで走ってたんですけど、実は僕らも一応無交換したんですけど、そうですよね、はい、あの大体無交換して失敗するパターンは僕たちの感じの雰囲気が出ちゃったので、まあ、レースペースも予選のペースももうちょっと上げて挑まないと次の富士も大変かなと思ってます。なかなかいろいろ得るものが多かった初戦だったってことですかね。失った感じの方がでかいな。そんなこと言わないでくださいちょっとまだこれから先があるんで。そうですね、はい、はい、輝かしい未来に向けて、はい、希望のあるコメントをぜひ、はい、この天気のようにね晴れやかなそうですね、だいぶ雲が広いやっぱりよく見てください、あの辺とか晴れやかですから大丈夫です。まだね、まだ見えるから青いところ。そうそうそう、なんか至る所でもう看板が倒れてるんですけどそんなことないですよ未来は明るいです、大丈夫です。さあ、そして松浦選手にもちょっと岡山のはい、話を伺いたいと思うんですけれども、今回あのブログ拝見しますといろいろオフシーズン中に開発されて結構変わった点があったみたいな。そうですね、だいぶ変えてきたつもりだったんですけど、うん、なんかね、なんかねあんまりあ僕たちも苦手なんですよ岡山。あ、そもそもが、はい、うんうん、はい、はい、の結果だったっていうことですかね、はい、鈴鹿行ったら大丈夫です。鈴鹿行ったら大丈夫、期待します。夏じゃないですよ前回300キロになっちゃいましたしね。そうですね、昨シーズンね、あの松浦選手があの10時間体験みたいな出ちゃえばいいじゃないですか500で勝てますよ多分。いいじゃないですか。いやね、最近ダンロップのなんていう特性がよく分かってきます。ああ、もう本当得意なところとダメなところがもう、うんうん、そダメなところが本当ダメなんですよ。大丈夫ですかそれ。ダメなんだよ。だからなんかダンロップさんいいところを説明するのそういうところをブリヂストンとかってやっぱり、ね、平均点が高いの。そうちょっと気温から外れてもまだ走れたりとか、そういうところがでもなんかこう平均点が高い、平均点が1個でも低いところがあるともうダメなんだ。なるほど、まあ、でもダンロップなのでダメなんですか。これあの来年コースケさんここにいなかったらこの発言が。そうですね、そうですね、ちゃんとダメなものはダメって言わないと、ダメなものいいって言ったら小暮みたいになっちゃう。ちょっとあの録画してる人とかもいるかもしれないんで、いない人を2人ついてやる。そうで
ですよ、ダメですよ。コウスケさん、ほんとそういうところありますよね。いない人をネタにしてる。ほら、女の人たちめっちゃ険しい顔で見てました。いない方が悪い、いない方が悪い。ほんと僕、小倉さんはほんとすごかったもん。いや、僕もすごかったんですよ、急に二人して。あんな早い人見たことない。松田さん、完全に悪者じゃないですか。この前のアウトラップも、あのレース一周目、皆さんご存知かと思いますけど、まあ、JB もそうだし、野尻選手も、やっぱあのアウトラップ、きつかったですよね。あの寒い中でアウトラップスタートして1周目、そうスタートして1周目、うん、でも小暮さん1周目ちゃんとトップで帰ってきたし、そのままずっとトップだったんですか、うん、そうですね、あれ本当小暮さんのすごいあれ多分ね、タイヤ冷えてるの気づいてないんだそういうことですか。小暮選手らしいなあ。まだあの2周で温まってないのが分かっ て, ってか、最初 の, あのスタート前の2周で温まったと勘違いしたんです。その勘違いって素晴らしい、素晴らしい。本当ですね。できればみんな勘違いしたいですよね、それはね。本当ね、冷えてる時のタイヤってめっちゃ滑るのよ。じゃあ岡山なんて特に気温寒かったし、ダンロップなんてピットロードで60キロ達しないんだもん、ホイール率。またなんかこれ失礼だな、お前。そうですよ、あの固有名詞あげるのやめましょう。BS はホイールスピンしても前に進むんですけど、ダンロップたまにあれ止まってね。最近僕ピットロードでわざとちょっとわーってこうスライドさせながらピット出てくる、はい、別にそんなに難しくないんだけど、この前ドライバーズブリーフィングがあってから後輩に、いやー浩介さん、あのピット出てくの本当かっこいいですねとか言って言われて、ちょっと調子こいて日曜日のウォームアップの時やったら本当にピンスピンしてたハーフスピン、ハーフスピンして300の隣の隣の隣ぐらいのピットに入りそうです。頭から入りそうです頭から入りそうです。ちょっとその話を踏まえてもう一回見たいですね。本当にカウントあったら、カウントあっても、はい、ね、僕たちの車ってそんなにハンドル切れないようになってるから足りなくて、そしたら後ろにいた大輔がびっくりしちゃって走行終わってから速攻僕のところに来て、コウスケさん、あれダメですよあれは言われちゃいましたか。ちょっと調子乗っちゃったっ、ちょっとどっかテストを見に行く人いたら見ててください。頑張って振りますそれでもまだめげずに振ってきますか、はい、頑張ります。今シーズンはじゃあ振っていく。月曜日の鈴鹿のテストいきなり振っていきます鈴鹿好きですね鈴鹿広いから大丈夫鈴鹿なら岡山なかなかコースがね狭くて、そう岡山とすごいは気をつけないとね、本当にガレージインシャルガレージインシャルもうガレージインしないように、まあ、鈴鹿は大丈夫って言ってるんでね、はい、期待したいと思いますけれども、本当にあの今この数分の会話でも相当ね仲がいいところが伺えるかと思うんですけれども、それぞれ の, あのチームメイトについてもねお伺いしていきたいと思いますが、まず山本選手、今年からジェンソンバトン選手に変わりまして、それまでは伊沢選手とねずっと長年タッグを組まれてたじゃないですか。やっぱりチームのタッグを組む相手が変わると自分の心境も変わるもんですか。はい、そうですね。あれかな、ね、はい、あのこの話あんま触れちゃいけないやつかな、大丈夫かな。もちろんあの JB とはうまくいってるし、まあ、彼はあの本当にパーソナリティとしてもすごくいいもの持ってるし、ドライバーとしてもいいもの持ってると思うんですけど、うん、やっぱ寂しいっすよね。デスティザー選手、ごめん、今昔のうちのレスキューのこと手振ってなんで聞いてくれないんですか。聞いてあげてくださいよ。僕が今思い言ったのにすごい熱い思いをね、ブログとかでもね相当つらつら語ってらっしゃいましたもんね。はい、本当に伊沢選手がいなくて寂しいなっていうのが、まあ、寂しいなって言ったらちょっと違うかもしれないそれは違うんですねあのそうですね、うん、いや、やっぱり GT って1台の車をただ2人で走るような、まあ、簡単なものじゃなくて、やっぱお互いの性格とかお互いの好みだったりとか、その車の好みもそうだし、何を相手が考えて何をこうフォローしたりとかフォローあのしてあげないといけないのかっていうのをいろいろこう考えながらやっていく、もう大事なものなので、まあ、じゃあ早い人同士が組んだからって言って必ずしも勝てるものではないと思ってるので、まあ、そういう意味では、まあ、皆さんねすごく JB と組んですごく期待をされてるんですけど、まあ、信頼関係を得るまでには、まあ、それなりの時間がかかるので、まあ、今それを構築している最中ではあるんですけどね。そうですよね。関係ないの。まだあの、ね、浅いですもんね。そう、まだ十分でない。そうですよね。もう伊沢選手とはもう喋んなくても分かり合えると思っているので。ですって伊沢選手。だってこいつ顔に出るもんすそういうこと、長年かなせる技じゃなくて結構誰でも見えちゃうみたいな、すぐ悪いな、誰にも、まあ、分かんないです、ね、またあの人と喧嘩したのかってあの喧嘩したはまだいいですよ、またってやめてくださいそんなしょっちゅう喧嘩してない、顔を隠すのやめてよやっぱ顔に出るんですねすぐ顔に出ちゃう、出てるね全然出てないですよ、全然出てないですか全然出てないですよ伊沢選
練習はどうですか？寂しいとかないですか？あ、全然ないです。あ、全然ないみたいです。相方また日本人なんで。ただ、ね、そうですね。多分ね、あの普段がつまんないだけなんですよ。普段がつまんない。いや、その走ってる時以外の時間が。あ、はい、こう会話をする。そう、僕基本いつもふざけてるだけなんで。だってめっちゃ楽しいんですよ。もうラブコール半端ないじゃないですか。なかなかこの表に出せない話がたくさんありすぎて、はい、本当に僕はあの伊沢選手のこう良さ、素晴らしさをもっと出したいんですけど、うん、あのさすがにここで出せない話ばっかりなんですよね。そうなんですね。はい、そうなんです。ここだけでは伊沢選手の良さは出ない。楽屋で光るタイプなんです。あれですね、隠しカメラとか置いときたいですね。はい、そうですね。でもピーしか入んないですよ。なかなか聞けない内容ばっかりで、はい、そんな伊沢選手は今年、はい、ね、野尻選手とですけれども、はい、どうですか、やっぱり違いますか、山本選手と組まれた時と感覚。まあ違いますよ、全然その性格的にも走り方的にもいろいろ違うところはあります。タッグの相手が変わるとどういった点でやっぱり大変っていうか、こうやって合わせていかなきゃいけない部分があったりとかするんですか？まあシーズンオフは大体車がどういう好みかっていうのも多少ね、うん、人それぞれ違うので、うんうんうん、まあそういうのの合わせ込みとか、まあ、あとは僕はチームも変わったんで、チームのやり取りも含めて多少気は使いましたけど、うん、まあでも今はなんとなく方向性も見えてるのであんまり気にはしてないですね。伊沢選手、あの以前ルーキーの時に ARTA の、ね、はい、チームにいらっしゃったじゃないですか、はい、2009年でしたけど、はい、やっぱり8年9年8年9年ですよね、はい、大きく変わりました、チームの雰囲気っていうのは。そんなに、あ、でもいるメンバーが全部変わってるわけではないし、雰囲気は昔のまんまかなっていう感じです。割とじゃあ馴染みやすかったは馴染みやすかったですか？そうですね、はい、あまり違和感なくはやってます。うん、そうなんですね、はい。松野選手なんかはあの移籍して今年2年目ということで、大きくあの相方さんも、ね、変わらないですし、チームも大きくは変わってないと思うんですけれども、どうでしょうか今シーズンのエプソン中島。仲いいです。仲いいですか？はい、もうあのこの辺とは違って、この辺とは違って、ね、多分ドライバーのコンビとここが一番仲いいかもしれない。あ、そうなんですか？なんかやばい、あい、この前家に手巻き寿司食べに行った。なんでそういう展開に。マゲちゃんが前から俺ん家に連れてけって言うから、うん、いや家来て何食わしたらいいんだなと思って、はい、いろいろ考えて、あ、手巻き寿司かと思って、うんうんうん、で手巻き寿司食べさせて、美味しい美味しいって言って、いや本当ね、え、日本があんまり喋れないけど、うん、日本語はすごい理解してないです。本当わかんない、あの朝ご飯食べてて、おはようございますとか言ってみんなこう通ってきて、おはようございますって言って、そのアクセントが本当日本人と同じアクセントでしょ。かわいい。大丈夫大丈夫とか言って。すごいですね。それはもう1年目から結構そういうフレンドリーな感じだったんですか？そう、去年もう仲良かった。去年、まあでもやっぱり鈴鹿優勝してからいきなり仲良かった。やっぱそこでガッツリ絆が。いきなり。いきなり。今まではちょっとね、グズグズ言ってたけど。じゃあそのね、固い絆で今シーズンも。はい、引っ越し手伝いしたんだから。マゲ選手もですか？マゲちゃんの冷蔵庫運んだんだ。いや相当仲いいですね。そう、いや、いいあの関係性が築けてて、僕も昔コウスケさん家で家具建てましたよ。あれ、イケアで、イケアで家具買いに行って、高いところのネジ締めなきゃいけなくて、うん、伊沢が四つん這いになって四つん這いになって、コウスケさんがその上に乗ってネジ締めて、腰折れちゃいますよ。それって逆じゃない？本当ですね。あれ、でもさ、どうだい、俺のこと踏んづけるけど、俺は先輩踏んづけるからできない。まあ、でも確かにじゃねえよ。あったね、そういえば。しかも、そのなんか難度的なちっちゃいところだったんで、はい、あの 家具を外で組み立て中に入れられなかったんです。でそこで考えたのが、はい、その難度の中で家具を組み立てたの。おーおーおー、すごい技だったの、あれは。そうっすよ ね、 ね、あれはなんか下になんか夜間かなんか引いて、なんかしちゃったりとか。で最後伊沢が四つん這いになったす。すごいシュールな絵なんですけど。ありました。もう基本あれですね、松山選手はどのドライバーの方とも仲いい感じですね。もう土台にするほど。そんなことないですよ。もうコウスケさんがいなかったら本当は成り立たないですもんね、ドライバー。あ、もう一回言ってもらっていいですか？皆さん、あの録画してください。ホンダがコウスケさんなしではもう成り立たないです。
お褒めの言葉をいただきました。みんなしっかり記録していただいていると思うのでまあでも本当にチームの雰囲気もねそれぞれいいようですし、今シーズン楽しみなんですけれども、今シーズンマシンとかも結構大きく変わってますか？ NSXGT なんですけど結構好調ですよね。割とどうでしょう、マシンの乗った感じは。伊沢選手急に振っちゃう。そうですね、はい、外観以上に変えてるところはたくさんあるんで、はい、ですが、オフのテストはずっと調子悪いって思ってたんです。あ、そうなんですね、うん、でも合同テストぐらいから、あれなんか俺らそんなに遅くないかも、でも多分レクサスとか違うことやってんだろうなって思いながら開幕迎えて、あれ俺ら本当にそんなに悪くないんだなみたいな感じではあるんですけど、はい、この間のレースをちゃんと見てると、うん、じゃあホンダがワンツーを取るほどぶっちぎって抜けてるかっていうと、うんうん、まあペナルティが出たりぶつかった車があったりいろいろ考えると、もう3車横並びですね、に僕は見えました。なるほど。松浦選手とかはいかがですか？え、僕、ドメの僕に聞くんですか？去年との違いを大きく感じるなとか。もうちょっと熱くなってくれない？この前のレースはトヨタも、まあ、本来前の方に来るチームが、うんうん、あまりにも気温が低くなりすぎちゃって、ちょっとタイヤの部分で本来のパフォーマンス出し切れてなかった部分が大きいかもしれないですね。その部分でホンダの車体的にちょっとそういうタイヤの使う部分のレンジが広かったかもしれない。トヨタとかが全くダメだった、例えば39号車、まあずっと遅いかオフは38号車とかもあんまり調子良くなかったし、まあ、そういうところあるんじゃないですか。12もね、テスト早かったけどね。そうですね、テスト早いけどレースダメだったから、多分持ち込みのタイヤの部分でだいぶ。でも僕12勝つと思ってたんですよね。あ、そうなんですか？俺抜いたよ、レース1回抜いたよ反応に困ってるじゃないですか、なんかそういうちょっとアウトラップって言ったえアウトラップだったわけじゃないです。違う僕コース上で39とカムイと、うん、佐々木大輝抜いてきた。で最終的にはもう一回抜かれたでも抜いたんですもんね。そうだ、一回抜いた。で、立川さんじゃなくて石浦かな、どっちかの後ろまで行ったんだけど、うんうん、気がついたら収穫でした。ほら、反応に困るじゃないですか、皆さん。今の時期大変ですよね。そうですね、まあそうですよね。本当気温がちょっと変わっただけでも、タイヤがちゃんと発動しないと、車がいくら良くても本当にダメなんで、まあ、そういう意味では1ヶ月先の天候を見越して一応タイヤは作るんですけど、うん、でも実際その、ね、1週間前とか 2,3 日前になると結構自分が想定してたロキオンとは全然違ってたりするんで、うん、そういう意味ではこの前は本当にタイヤの発動に結構左右されちゃったんで、うんまあ、そんなレースではあったんですけど、まあ、いずれにせよホンダがじゃあどんなコンディションであってもノーウェイトでああいう風にトップを取れるような速さが見せられてたかっていうと、まあ、正直過去見せられてなかったと思うので、まあ、そういう意味ではやっぱりホンダの今の車の進化と強さはやっぱり発揮できたんじゃないのかなと思いますね。なんか本当に今後の、ね、レースにも期待できるような話もありましたし、やっぱり気温とかタイヤとかいろんな条件が重なるとそれによってまた大きく、ね、マシンの調子も変わってくるみたいなので、ぜひそういった点も注目していただいて今後のレースも見ていただきたいなと思います。さあ、なんか結構わちゃわちゃと喋ってたらですね、あっという間に時間が短くなってきまして、最後に1個モータースポーツ知らない見てないっていう方もねお客さんの中でいると思いますので、じゃあドライバーの皆さんって走ってない時って何やってんのっていうオフシーズンの話もちょこっと聞けたらなと思うんですけれども、オフシーズンっていわゆる11月から1月くらいまでになるんですか？レースが始まるのはこのタイミングなんで、うんうん、最終戦から終わってからこのタイミングまでが一応オフシーズンオフって言われるんですけど、はい、僕らからするとそこが一番忙しい。あ、そうなんですね。特に2月3月1月に大体もう体制発表とかがありまして、そこからテストに入りますもんね。いや、もう結局年末から始まるんでテストが。あ、そうなんですね。はい、最近マレーシアにテストしに行くんで、うんうん、もうそこから始まると、まあ、なんかずっとテスト毎週のようにしてるような感じになるんで。じゃあがっつりこうなんかお休みですっていうのはあんまりないんですか？いや、今のスケジュールで言うと6月。あ、そんなところに1ヶ月レースがない感じなので、4月は1月もあったね。1月も結構なんだかんだ GT モートサロンもあるし、でそのままセパン行っ て, 行って岡山のテストは僕らあったんで、あれあれ1月セパン行ったの？あれ行ったじゃないですか。2月か、あれセパン2月ですけど、1
1月暇だったけど。あれ、ね、どうしてだろう。1月ハワイ行って北海道行って。どうしてだろう。なんでしょうこの差は。自分でどうあの休みを取るかっていうのは本当ドライバー次第。あ、そうなんですね。忙しく仕事でしようと思えば忙しくできるし、あのハワイ行ったり北海道行こうと思えばそれは本当にその人次第です。なるほど。でもドライバー休みの取り方難しいですよね。いや難しそうですよね。いつ思って休みっていうか、こんだけ忙しいとじゃあ、うん、1日何もない日ってなるとトレーニングになっちゃう。そうなんですよ。空いてる日にトレーニング入れないといけないんで、そうなるともう休みっていうのがあんまりないんですよね。ちなみに今回3名の方、皆さんあのご家庭をお持ちでお子さんもいらっしゃるじゃないですか。お子さんとこう一日まるまるゆっくり過ごすとか、そういうのはなかなか取れないんですか。あります。お、あります。それ、うん、そういう日もある。そういう日もやっぱりあるだから、開幕してからの方がそういう時間を取れる。あ、そうなんですね、逆に。だって3月ほとんど家帰ってないじゃないですか、多分。山本選手なんてつい最近お子さん誕生されたばっかりで。あ、はい、ねえ、はい、いやこの間さ、開幕終わって家帰ったでしょ。で、次の日月曜日朝起きたわけです、うんうん、で、家帰ったらもう子供は寝てるんで朝起きて、はい、上の子が起きてきて、うん、俺の上に乗ってきて俺の顔見た瞬間、なんて言ったと思う。何ですか、誰とかですか。ママ、めっちゃ遅かったねって言われた。もう俺泣きそうになっちゃって。痛い。いやごめん、ほんとそんなこと言わせてもっと申し訳ない。ママ頑張るから。痛い。いやちょっとね、でもレースちゃんと見てる、ね、J スポーツ解約しちゃえばいい。見せない。マジでやらないよ。そんでさ、前の日は予選だったじゃないですか。で、なんか頑張って応援してたよみたいな動画がね、うん、嫁から来たの。あ、いいですね、ほっこりですね。それ見たらなんて言ってると思う。のじのじ頑張れって言った。俺じゃないのかよ。パパはのじのじ頑張れってずっと言ってるんですよ。切ない。俺のじりと組んでる時に、はい、都合でのじりがスピンしたんですよ、ぶつかって、うんうんうん、そしたら次の日、のじりくんやっちゃったねって言ってた。娘様かですか。ここいきなり2人いるから大変ですよ。いやそうですよね。そうどうします。だよ2人にいきなりパパ遅かったねとか言われて、コウスケさん抜かれちゃったじゃないですか、子供の数。そう、大先輩でした。子供の数でいけばね。でもあれ年数でいったらもう2人大先輩なんで。そうね。なんかアドバイスとかありますか。最初から双子なんで、なんかこういうもんだって思って子育てをしてるんで、本当アドバイスしようがない、しようがない、分かんないもん。双子は未知数、逆に聞けないですよね。どうすればいいですか。知らねえよ双子みたいな感じになるの分かってる。最近あのレースに来て、あの出張行ってホテルに泊まる、うん、あの幸せぶりを感じてるらしいです。一人に慣れてる時間が。そうなんですか。そうなんですか。そうなんですか。どういうことですか。言ってたじゃん。そうやって。どういうことですか。なんか言ってましたよ。仲間割れしないでください。家で家とこもりしなきゃいけないから。本当にマジ出張が楽しみって言ってました。あれ、それは松浦選手が言ってた。決して山本選手じゃない。え、違う。全然違う。違う。この後もあの実家に帰るんで。あら。全然。俺もこのまま鈴鹿行っちゃう。鈴鹿行っちゃう。鈴鹿行っちゃう。なんで家呼んないんですか。家じゃない。ああ、もうそのまま通過しちゃう。通過しちゃう。顔は見ずに通過しちゃう。一応今日3時に終わるけど知らない。言ってないんですか。言ってない。ちょっと時間取れるのに。大丈夫。え、明日も MSJ なんだとも言ってないですか。いや、明日鈴鹿の入り日。あ、入り日、うん、そこはやっぱり。あれ奥さんじゃないですよね。大丈夫ですか。いらっしゃらないですか、松浦選手の奥さん。バレますよ。でもやっぱりあのお子さんとかがいるとレースのモチベーションも変わるもんですかね、伊沢選手。だから言ったじゃん、頑張んないと言われる。でもそうです、そうですけど理解し始めたらこれは危険だなと思って。言われたからやっぱモチベーションが上がる感じですか。いやなんかね、それを言わしたなんかパパすごい悪いことしちゃったなと思って、うん、でもすごいですね、よく本当に見てる。そうですよね。でもそれって要は奥さんがブツブツ多分言ってんだよ。それを子供は真似して言ってるだけだから、また抜かれた、大学から帰ればいいのにとか思って。え、松原選手は言われないんですよ。多分その辺の話を子供聞いて、あ、こうやって言うべきなんだって。でも一周目にポジションが落ちたのも分かってる。あ、すごい。でもしっかり見てるじゃないですか。え、僕が2位だったの。うん、山には2位だったね。かわいい。 あと高台のことはなぜか1位だから、高台は1位だったね。そう、しっかりね、言ってくれるんですね。子供って残酷だなと思って。本当ですね。アグリさんに怒られるのとどっちが辛い。あ、全然子供。やっぱ響くんですね。いやー、なんか
聞かない方が良かったかこうなるみたいですよ。お前次俺が前に行った時抜けないよ確かに言われちゃうパパ、俺の娘の顔貼っとこうか後ろに、はい、いやきつい、自分のマシンじゃなくてね、そんな釜でも掘ってみじゃあ僕娘の顔2つなるみたいなそれぞれのドライバーの車にこの娘と2人もいるんだぞって松原選手はお子さんに何か言われたりしないんですか？いや、あんまり言われないです。あ、そうなんですね。はい。うん、まあ、教育がいいんですかね。え、教育がいい勝った時だけです。あ、でも表彰台に、ね、優勝した時、子供連れてたんです、うん、ほとんど連れてからいいんだけど、連れてた時に優勝した、喜んでました、やっぱり。それだけでいいです。それだけでもう満足ですからね。で、すごいのが、なんかね、この前バゲちゃんが手巻き寿司来てた時に、はいはい、あ、バゲちゃんと一緒に表彰台上がったの覚えてるって言った、うん、言ってて、あ、覚えてる、でもホンダの旗取られたとか言って、わけのわからないこと言い出したんですよ。お、なんだ、え、何のこと言ってんだと思って、で、Jスポーツ録画してるやつ見たら、本当になんか子供を連れてってる時にバゲちゃんが途中で娘のホンダの旗募集してるんですよよく見てるバゲさんの教育できてないなんか娘の教育よりねバゲちゃんね、バゲちゃん取っちゃった、バゲちゃん取っちゃった、取られたって言ってたんですよ。そう、びっくりしたな。でもそんなの覚えて、子供の記憶力ってすごいですね。いや、そうですよ。だから子供のためにもね、記憶に残るレースをね、やっていただかないと。自分のレースの時、昔買った映像流しておこうかな、家Jスポーツ解約してね、どこのショールームみたいじゃん。そのうちバレ、今日も買ったよー言いながら、そのうちバレちゃいますなんか今日のパパ若いねって言われちゃいます大丈夫、そんな変わってないから。そうなんですか。受けないね。いくつ？33、今年4。33だって。俺この顔で30になったらやべえなって思ってたら本当になっちゃったんですよねいいことじゃないですか、若いのは。 いいことですよ、いつまでもね。高校の時からこんな感じだと思う。だから僕はあんまり、いやいや、コウスケさん、こいつの高校の時これじゃないじゃないですか。もう終わりって言ってましたね終わりうまくいった。ありがとうございます。もう知ってますでしょ、コウスケさん。え、何？どう？だってまん丸だったじゃないですか。あ、ごめんなさい、マイケルです。すっげえティーブだった、肥満児だったちょっとあの、みんなの前でそんな痛めつけないでください。あ、ここの2人やり取りして、今日僕朝7キロ走ってきてる。いや、でもすごいですよね。この話続けちゃいけないですね、すみません。そこは拾われないみたいですいや、あの、いっぱい引っ張りたいんですけど、時間がちょっと、そうですね、時間がね。別に俺らはだって3時までいるから別に大丈夫いや、皆さんの予定もありますし、ねえ。いや、別にでね、ほら、あの、控え室の方が先に、まあ、なんて、あの、座っていただいてちょっとな、長時間になりますんでって、もう座って、どうぞ座ってどうぞどうぞ。いや、もう皆さんもね、もっともっと聞いてたいと思いますけれども、ちょっと残念ながらお時間なので、あの、ドライバーの3名様は控え室でこの後続き楽しんでいただいてマイク置いとこうかな。マイクね、仕込んどきますから。マイクオンにしときますから思う存分語っていただきたいと思いますさあ、ということで楽しい時間はあっという間ですので、最後に一言ずつ皆さんにメッセージをいただきたいと思いますが、伊沢選手や大本選手はスーパーフォーミュラの方も開幕戦来週ですかね、この辺も触れていただいて、ちょっと今シーズンの意気込みなんかをいただければなと思います。はい、伊沢選手お願いします。そうですね、やっとモータースポーツがこの4月になって開幕して、まあ、GT もそうですけど、来週スーパーフォーミュラも開幕しますし、 F1 もね、なんかこの車が調子いいらしいので、まあ、ホンダにとってはね、すごくスタートとしてはいい年になりそうなので、まあ、僕らもね、スーパーフォーミュラの方も頑張っていきたいと思いますので、引き続き応援よろしくお願いします。今年だいぶタイヤ的にも良くなってきてると、まだ確信、あの、信じてるんで僕は、なんかその言い方大丈夫ですか？いいですよ、大丈夫です。ちょっとショックだったのよ、本当に。すげえだいぶできてきたなと思って、開幕戦ドベだったの。あれ、去年もドベだったんだけどまあでも多分2回ぐらい表彰台は上がれると思ってるので、うん、どっか一発屋でもいいので頑張りたいです。はい、頑張ります。それが楽しみです。山本選手お願いします。はい、まあ、そんな松浦選手が優勝できないようにそれを阻止するのが僕の仕事だと思ってるんで、鈴鹿が調子が良さそうということなんですけど、100号車も去年、調子が良かったんですけど、まあ、あの、残念ながら、ね、3位にはなったんですけど、まあ、あの、本当に64号車が勝ったのが本当に悔しくてちょっとムカついたんで今年はリベンジできるようにもう俺も降りてきたらもうこうやってもってあ、じゃあ僕、あの、つけるの直しましょう。絶対負けたくない、やってもらおう。絶対負けたくないもの。
収録してみましょう。なんかさ、僕頑張りましたよ、すぐ泣くの、どう思うこれ。そのさ、そのなんかかわいそうアピールやめた方がいい。やめろよ。僕も泣くな姿は見せたくなかったんですけど、もうちょっと続き後ろにやってもらっていいですか。本当にすいません。まとめないと、ね、印象操作だ。突っ込んだらキリがないでね。でもああやってちゃんと助けてくれる伊沢選手がいるわけじゃないですか。でもね、大体ね、山本選手大丈夫ですかって俺に聞いてくるんですよ、みんな。山本がぶつかったりしても俺に聞くなったら言うけど、伊沢選手は優しいんですよ。でも康介、何やってんだよ。何そんなにみたいなこと言うんですよ。分かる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 。水飲む時あとも2時間ぐらいしたら何よそんなみたいな。あと金で募って帰るだけなんですよ。もうお話面白すぎて終われないじゃないですか。本当に頑張ります。大げさなんです。はい、あのスーパーフォーミュラーも鈴鹿の頑張りますので、皆さん、はい、応援よろしくお願いします。ありがとうございました。さあ、ということで、ね、本当に楽しいトークを繰り広げていただきました。3名のドライバーの皆さんに大きな拍手をお送りください。ありがとうございました。